武道空手少林寺拳法中国武術ロード・オブ・黒帯ワールド10時間超え DVD 全編にわたる音声解説をご紹介。この時中橋君も怪我してましてね。この試合すごかったな。すごかったですね。僕ずっと中橋君ついてたんですけど、この時そうですか。決勝前、はい、すごいナーバスになってましたし、ですよね、ちょっともう膝が痛くて動けない状況だったんですけどね。そうですか。感動させてもらいました。この朝の稽古で、はい、同じ型を10回だとしても、はい、1回ずつ違うわけですよね。同じようにはできないので、この時はここが良かったけども違うとこがダメになってるとかですね。本当に面白いもので、やはりこういうところが意識の持っていき方とかですね。僕も実際叩いていただいて思ったんですけど、非常に重要ですね。やっぱり触れていただくってものすごく重要なんですね。ここからいろんなヒントもまたいただきましたし、実際に進化もしましたし、この時あんまり僕理解してないんですよ。もう一生懸命でその前の今やってることに後からそういうことかそうか、この皮膚感覚が大切なんだなという。ただ見た目のバチバチじゃなくてですね、皮膚感覚で相手の動きを感じ取ると。確かにこれ実践的なんですよね。そうですか。やっぱりまっすぐつくと歯があるじゃないですか。歯ってもうやっぱすごい切れるんですよ。で昔のやっぱ衛生状況とか考えるとやはりそこでばい菌入ったりしたら大変だったでしょうね。ですからやっぱり斜めでつくっていうのは一つの大きなアイデアだと思うんですよね。この内容も全然違うんですよ。一瞬反対から始まるんですね、またこれ。そうか。でこの波返しがいっぱい出てくるんですよ。10箇所ぐらい出てくるじゃないですかね。ここに書いてありますが、接近戦がやっぱり多いと、なんですかね、離れないということですね。そうですね。だから我々もそうなんですよ。この型の分解養蜂なんでよく研究するとやはりその遠回ってないんですよね。ですね。これ東映ビデオのプロデューサーの加藤さんは普通の人ですけど痛かったですって言ってましたけどねやっぱりそりゃあね、指先まで汗びっしょりなんで落としちゃいけないっていう緊張感で、もしかしたらめちゃくちゃ高価なものかもしれないっていう。これはですか、サンチンガーミーっていうんですよね。きつかったです。指先がやっぱりもうそうです。もう全体ですね。もう手全体ですね。よかった落とさなかったっていう。そうです。で書き絵からこのなんか関節技とかだからこれが組み手なんですよね。ですね。書き絵で相手の力の感覚だとか方向だとかタイミングを測ってそこから変化するっていう。ただもうすごいんですよ。誘いとか山下先生がですね誘ったりいろんなことをしてくるんで。誘ってるなっての分かる。もちろん。そうなんだ。ここでいろんな情報戦があるんですよ。なるほど。笑ってますけど2人で。一本剣って分からないですよ。首喉にこれ知らなかったです。うわ。一本剣から鉛筆。これやっぱ中国武術も似てますよね。密着した状態から。だから武術として考えたら似てくるんでしょ。密着して。手にもう今僕だったら受けて手に来てるじゃないですか。ここにあると思うわけですよ、手は。なるほどね。こっち来ちゃうんで。情報決して表現難しいんですけど、要するに相手から感じて相手がここにいると感じる。しかしそのいるというふうに思ってくれることがありがたくて、すっと変化して消える
感覚になるという、困惑させる技法ですよね。そうですね。だから例えばボクシングとかみたいに一回引いちゃうとそこでまたイーブンに戻っちゃうじゃないですか。触れた状態から変化していくんで、いわゆる反射神経勝負だったら若い力でなんとかなるかなとは思うんですけど、情報を消されちゃいますとそれは完全にこちらが抵抗しようとかなんとかしようってやっぱり思ってしまってるのを逆に取られてしまうので、ちょっとお手上げだなと。であとこれは年齢が重ねていってもできる技術なので面白いなと、先知の知恵ってこういうところにもあるんだなって思った部分ですね。いや本当そう思いますね。やはり人が興奮してアドレナリンが出てる状態だとなかなか効かないですよね。なかなか効かない場合はあるらしいですね。でやっぱりこうやって骨格を攻めていくっていうのは。中先生これ初公開ですよこれ。あ、そうですか。これDVD には前の DVD にはちょっと時間の関係で入れられなかったんですけど。先生にもやったんですね。失礼しました。失礼しました。これ先生この重心移動さえできれば体のどこの部分でも体当たりできるってことなんですか。大丈夫ではあるんですけどちょっと難しいのが例えば最初中心軸をしっかりしてその形で移動して当たる時にはこの軸がずれてたら結局はバラバラになって勢力が出ないんですよね。なので最初はこうバラバラであっても当たる瞬間に軸が一致すればいいので、そういう意味でこう型を覚えて忘れるとか言ってるんでしょうかね。当たる瞬間ですよね。ドンと。これですね。こういう使い方。これもそうですね。丹田バチッと叩いて。どうです宮平先生、こう中先生今いきなりやってますけれどもこの映像。いやすごいですよね。すごいですよねやっぱり、いきなりでこんな、しかも場所が少林寺ですから中先生、すごい度胸みたいな。味も外部もなく。いやとんでもないですけど素晴らしいね、素晴らしい映像ですね今見ても。先生実際やってこうやってみていかがでした？体の使い方のこの違いと言います。いや違いというより違いももちろんあるんですけども、やっぱ共通点のが多かった気がしますね。なるほどですね。ただやっぱ体の中からこう出てくる、あれはあんまりできなかったですね。もっとそうですね、体の中から絞り出してくるっていうのは非常に向こうの憲法非常に重視されてますね。なんか見てもこういうところですね。いやすごい揺れてますもん脊柱が。脊柱ってか岩ですから。もうダメですよ、見てて痛いです。鉄尾鋼という特殊なもう究極の部位体ですね。なんか腕がボコボコにこう盛り上がってるっていうか、そうですね、すごい腕の形でして変形してますよね。変形してました。私こう触らせてもらったんですけど、腕、象みたいになったんです。象も触ったことあるんですけど、似てましたよ。このお仕事も今もまた変わってきてますね。この間技そのも変わらないですけどやっぱりかけ方だ考え方っていうのはこの間1ヶ月ほど前を、帰った時に本部へ帰った時に新井先生に会って廊下でですねちょうどこの道場の廊下でですねちょっと先生に聞いて、そしたらお仕事の時には実はお仕事はこうだよって言ってちょっと変わってたんですよ。また変化してるんですね新井先生、常に変化してるんですよね。それをすぐ分かる先生も素晴らしい、すごいですね。変わられましたみたいな。いや本当に常に変わってますね。これ新井先生に教えていただきたい人たちはいっぱいいるわけですね、世界中に。そうですですよね。私たちラッキーでした。でも本当こうやって2人でディスカッションしながら、そうですね。もっとこっちの聞くとかですね。もう少し。やっぱり教え合う、伝え合ういうことがもう大事なことなんですね。あれグッと上に上げるのは急所を抑える時には肉が邪魔になるから肉を一回上上げてるんですよ。骨薄くしてるっていうことですね。その上で急所を捉える。だからそういうことなんですか。だから大概本当はそのまま抑えたらいいところをもっと効かせるにはグッと肉をずり上げて急所に近くして急所を捉えるというそういう考え方ですね。私こう
した方が角度として入りやすいのかなと思ってたんですけど、それも確かにあるんですよ。食ってやってからあるんですけど、でも肉をすり落とすっていうのも一つ大きなことなんですね。そのまま入れるよりは。すごいですね。これで今新井先生が床に平行に肘を立ててるいうことが大事ですね。はいはいそうするとちょっと前に引けるんですね。ピッとこう。そうなると今、はい、これが良くないっていうことですね。受けて肘をそれで前にちょっと崩すことができるということですね。あれは多分ポイントだと思いますね。パッと受けて床に平行に肘を立ててパッと前に崩してるんですね実際は。本当受けた時にも多分これを受けた時にこう崩してるんですねこれも。小手投げですね。下受けから小手投げ。一瞬ですよね。大剣ですね。はい。いや一つずつ技が本当に細かいんですよね。そうですね。一つ緻密にこう計算されるというか。これでも急所を攻めてるんですか。大剣という急所を攻めてますね。ちょうど人差し指の根元でなんですけどね。それを内手首側に攻めてるんですね。こうグッと。こう今回してやってこれ痛いんですよ。真ん中からと押さえるんですよ。これ相当痛そう。で蹴れないですよ。蹴れないですね。はい。こう普通蹴れるじゃないですかここから。蹴れるってなんで蹴らないんだろうと思っちゃいますもんね。こうやるとそうとなっちゃうんですよ。はい。本当に痛かったですよこれ。武道空手編、中国武術編、少林寺拳法編3作品まとめて10時間超えの DVD ボックス。今予約すると特典グッズがもらえます。どうぞお手元に。絶賛予約受付中。